にちは、アスカです。ファッションレーベルテリアカのデザイナーや本の出版などの活動をしています。詳しくは概要欄をご覧ください。今日もベルリンからお届けします。今日は棒針の作り目完全マニュアル1をやっていきます。デザインによっていろんな編み始め方があります。簡単なものから少しややこしいものまでありますが、簡単な作り目は初心者さん用っていうわけではなくて、デザインによって使い分けます。棒針の作り目はすごい例外を除いてはこの4つのどれかになります。指で糸をかける方法、別鎖の作り目、1目ゴム編みの作り目、2目ゴム編みの作り目。大まかに4つに分けていますが、それぞれに細かくパターン別に分かれます。作り目完全マニュアルの1の動画では、指で糸をかける方法、別鎖の作り目の方法を徹底解説していきます。動画の見方としては、それぞれの作り目の冒頭部分にはどういう編み始めなのかとか、どういう時に使われるのかなどの解説になるので、一通り見てこういう作り目があるんだっていうことを頭に入れといてもらうのは後々役に立つかなと思います。動画の後半部分は詳しい作り方の説明になるので、実際必要になった時に概要欄の目次からその部分を選んでみるという使い方をしてもらうといいと思います。たまにしか使わない作り目なんかは私も確認しながらやることがあるので、この作り目の動画3本は私が使うために作ったようなもんですが、ここまでわかりやすく作り目の全パターンを解説している動画は海外動画も含めて少ないんじゃないかなと思うので、ぜひ保存版としてお気に入り動画などに登録しておいてもらえると使いやすいと思います。では早速解説をしていきます。まずは指でかける作り目。この作り目の特徴は伸縮性がないので編み地の幅が固定されます。伸びないといけない部分には適しませんが、逆に伸びたくない部分に使うには最適です。例えば形のニットの J のセーターは脇というか裾なんですけど、横から編み始めます。ここは伸縮性は必要なく、ガーター編みで編み始めるので、指でかける作り目で作り目をします。 H のニットは裾から編み始めて引き返し編みで丸みを出していきますが、ここも伸びる必要がない仕様であるっていうことと、伸びない方が丸みが綺麗に出るので指でかける作り目です。 J のニットも脇から編み始めますが、伸びなくていい部分なので指でかける作り目で編み始めます。棒針に本を芯にする方法とかぎ針を使う方法の2種類がありますので、両方紹介していきます。棒針編みの基礎の2の動画でも紹介したので繰り返しにはなりますが、作り目のまとめ動画なのでこちらでも詳しく見ていきます。まずは棒針2本を芯にする方法です。同じ号数の針2本を芯にするのが基本なんですけど、同じ号数の針2本を芯にすると1段目のループが大きくなりすぎて綺麗ではありません。慣れてくると針1本を芯にしてゆとりを持って作り目をするっていうことができるようになるんですけども、最初は本体に使う号数の針とその半分弱くらいの細さの針の2本を芯にするとちょうどいいと思います。2段目を編む時に針先がスッと入るのがちょうどいい状態で、針をねじ込まないと編めないのはきつすぎるし、同じ号数の針2本を芯にすると特に太い針の場合は分かりやすくガバガバになってしまいます。編む長さの3倍の糸を残してループを作ります。この3倍の糸は作り目用に必要な長さなので、セーターなどを編む場合で脇を閉じる分の糸も必要であればさらに長く残すこともあります。ループの作り方は、糸端の方が手前に来るように糸を置いて、糸の上に乗せた人差し指を下から手前にくぐらせると輪ができます。その輪の中から向こう側の糸をつまんで引き抜けばループができます。針2本を揃えたものにかけてループを引き締めます。これを1目と数えます。短い方の糸端が手前に来るように左手に糸をかけます。糸端2本を小指で押さえて、親指と人差し指を2本の毛糸の間に割り入れて指を起こして広げます。これで手にかかった糸が4本ありますが、手前の1本を下からすくい上げて3本目を上から下にすくいます。で、親指にかかった輪の中に上から下に通し糸を引き絞ります。これを必要目数繰り返していって作り目をします。
針の一本を引き抜けば作り目の出来上がりです。この作り目も1段と数えます。作り目をする時の注意点としては、ループの下に鎖目ができるんですけど、この鎖目の長さが編み地の幅を決めてしまうので、鎖編みの鎖の一目が編み目の一目と同じぐらいの幅になるように作り目をします。こんな感じで、これがループの下にできる鎖目にあたる部分ですけど、ここが小さいと編み始めがきつすぎて釣れたようになってしまうので、ループの間隔を詰めすぎないように程よい大きさの鎖編みが続くように調節しながら作り目をします。この作り目はかぎ針を使っても作れます。かぎ針は針の号数より1つか2つ細めのかぎ針を使います。今回は12ミリの針に対して10ミリのかぎ針で編んでみます。糸始末分を15センチほど残してループを作ります。セーターなどを作る場合、脇を閉じる分の糸も必要であれば、その長さを残してからループを作ります。ループを作るのにかぎ針を使っていますが、先に紹介した指で作るループの方法と同じ動きをかぎ針でやっているだけです。棒針の針先を上に向けて持ち、かぎ針を棒針の針の上に当てます。長い方の糸を棒針とかぎ針の間を通って棒針の後ろに回し、かぎ針で編みます。これで一目ができました。また糸を針の後ろに回して編むを繰り返します。かぎ針にかかっているループも1目と数えるので、作り目の数マイナス1を編んで、糸を針の向こう側に置いてからかぎ針にかかっているループを針に戻せば出来上がりです。最後のループはきつくなったり緩くなったりしがちなので、他の目と同じぐらいのサイズになるように注意してください。かぎ針を使う方法がいいのは、最初に糸端を長く残さなくても始められるので、作り目用の糸が足らなくなったり余りすぎたりすることがないのと、鎖の目を見ながら作り目をするので、先ほど注意点として挙げたような鎖の目が小さくなりすぎてしまうことがないっていうのと、1段目のループが大きくなりすぎることもないです、などなど、おすすめポイントがたくさんあって綺麗な作り目ができます。初心者さんは特にこの作り目をデフォルトにしてもいいくらいだと思っています。輪に編む場合は、5本針の場合は1つの針に作り目をしたものを3本か4本の針に分けます。目がねじれないように鎖の目が同じ方向に続いているのを確認してから2段目を編みます。輪針を使ってマジックループで編む場合は、作り目の半分のところからコードを引き出して、こちらもねじれに注意して編みます。次に別鎖の作り目です。帽子の折り返し部分やセーターの裾や袖口など、後から逆の方向にゴム編みを編みたい時などにこの方法を使います。別の糸に編みつけて、後からその糸をほどいて目を拾って逆方向に編みます。形のニットの R の帽子は、帽子本体を編んだ後鎖をほどいて目を拾い折り返し部分を編みますし、 P のセーターは別鎖から編み始めて脇を閉じた後に別鎖をほどいて裾のゴム編みを輪で編みます。 C のカーディガンも別鎖から始めて本体を編んだ後に鎖をほどいて袖口を編みます。まず編み出し紐という滑りのいい糸で鎖編みを作り、鎖の裏目から糸を引き出して作り目をします。この鎖編みは後で抜いてしまう糸で、あまり毛糸などで代用できなくもないんですけど、
抜くときに滑りが悪くて引っかかったりとか、毛糸の毛羽が作品に残ってしまうことがあったり、目を拾うときに鎖の糸を割って針を入れてしまっていたりすると後でほどけなくなりますので、編み出し紐として売られている滑りが良くて糸を割らない専用の糸を使うのがおすすめです。棒針と同じ号数か少し太いかぎ針で鎖編みを編みます。少し小さいかぎ針でも大きく編めばいいだけなので、かぎ針の号数はそこまで厳密じゃなくても大丈夫です。まずはかぎ針にループを作ります。左手に糸をかけて糸の下に針を潜らせては引き抜くを繰り返して鎖編みを作ります。親指と中指で針のすぐ下の鎖の目を押さえると安定して編みやすいです。必要な作り目の数より多めに鎖編みを作り、残った糸は引き出します。編み出し紐は繰り返し使うので長すぎるからといってカットはしません。邪魔になるようであれば結んでまとめておきます。鎖編みの裏山に針を入れて糸を引き出します。これが鎖の表で、これが裏。表を下にして横から見た時に見える穴に針を入れて糸を拾っていきます。慣れるまでどこが裏山か分かりにくいんですけど、鎖の表を下にして指に当てたらポコポコと立ってくるのが裏山です。なんで裏山から拾うかっていうと、それ以外のところに間違って針を入れてしまうとほどく時にスルスルとほどけなくなってしまうからです。糸始末分15センチほど糸端を残して、鎖編みの裏山から糸を引き出して針にかけていきます。必要目数拾ったら作り目の出来上がりで、これを1段と数えます。正しく裏山から拾えていれば拾い目の下に鎖編みが綺麗に見えてくるはずです。作り目ができたら2段目から指定の編み方で編んでいきます。この鎖目は後で抜くことになります。鎖編みをほどくときは鎖編みの最後の目に糸端を戻して引けばスルスルとほどけます。最後の鎖の目の裏山を引き抜くでも同じことなので、その方法でも OK です。ループを拾ってから抜くでもいいですし、ループを拾いながら抜くでもいいです。目を拾うときはループの右側が針の手前に来るようにループの向きに注意して針にかけていきます。輪に編む場合は1つの針で必要目数を拾ってから4本の針に分けます。目がねじれないように鎖の目が下に続いているのを確認してから2段目を編みます。輪針を使ってマジックループで編む場合は、作り目の半分のところからコードを引き出してねじれに注意して編みます。指で糸をかける方法、かぎ針を使った作り目の方法、別鎖の作り目の方法の解説は以上です。作り目の種類の中では簡単な部類の作り目ですが、これで編めるデザインのものも結構多いです。一目ゴム編みについて徹底解説している作り目完全マニュアル2や、
二目ゴム編みを解説している作り目完全マニュアル3も合わせて見てもらえれば、ほぼ全種類の作り目となり、ほとんどのものが編めると思いますので、保存版として活用してもらえると嬉しいです。言い忘れたことなど、後々追記が出てきた時にはコメント欄に書き込んでいくので、そちらも確認お願いします。参考になったと思った方は、チャンネル登録、いいねボタンお願いします。最後まで見ていただきありがとうございました。ではまた。